シアルブラザーズ。うん、サタンの部屋。ようかなけはシノアルで28の獄やっていくってやつだぜ。というわけで今回は28の獄にシノアル使ってやっていくぜ。いや、いろいろ試してみた結果、普通に強い。艦隊で使った場合はちょっと難しいところがあったから、まあ、今回艦隊で行ってるけど、1、2体入れるのが、まあ、おすすめかな。まあ、というのが、まあ、当初ビットン壊した後に弱点キラー L で、まあ、暴れ回れるんじゃないかとなっていたけども、そこではなくって、さらに別の場所でめちゃくちゃ強いの発見したから、まあ、それ紹介していくわ。いや、マジで驚いた。この人、あることすればボス削りが一瞬でできてしまうと。だから1体でも十分強いんだよな。予想外だったわ。で、ビットン壊せるかだよな。結論言うと、ビットン普通に壊せる。壊せてしまうのよ。3、4回殴れば。でも、ステージ1とステージ2は、もうそのビットン壊す必要がないぐらい、まあ、ステージ3も含めて壊す必要ないぐらい、こいつの弱点キラー L がめちゃくちゃ強い。バジリスクの処理が本当に楽。下削れてるから、上を殴って倒して、あとは友情コンボで倒していくぜ。あ、ごめん、上殴れてない。あー、危ない危ない危ねえ。まあ、こんな感じで楽に突破できると。で、ちなみに神社博士はビットン蘇生するから、必ず神社博士を先に倒す。で、弱点持ってないから思ったより友情コンボで削れないけど、しっかりと倒すことができるぜ。あ、ラッキー、1回殴った。え、多段ヒットか。まあまあラッキーということで。で、弱点キラー L の削りやっていこう。おおおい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 、ちょっとちょっと、じゃ突破するけど、いや、今、まあ、クリティカル出たけど、まあ、それも含めてめちゃくちゃ削ることができるんだよな、これが。まあ、そこがこのシノアルの強いところでもある。 OK で、次、ここが結構難しかったんだよな、マジで。ここ今回一番難しいんじゃない？そうでもないか。どうしようかな。絶対倒せねえんだよな、神社残るから。まあ、逆にちょっと残すか。右のやつらもちょっと残れば後が楽ということで。オッケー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 、神社は残った。これで残り倒せばオッケー。よし、いくないくない、オッケー。で、こっからビットンを壊してまいります。オッケー、ビットン壊していこう。はい、オッケー。これでビットンが壊れた。ビーラと何もない気まずい時間を過ごす。ビーラ、何もないよ、お前の周りのあのダメージオール幻想壁も。さあ、こっから暴れ回ろうぜ。ダーラララララララダーラダーラ、オッケー。ビーラの弱点殴りまくれ。ほら、ビーラ、ビーラ、ちょ、あんまり何もならなかった。ビーラちょっとなんか漏らしてない？プリッいや、これはちょっとダメだな。普通に削っていくか。よし、弱点キラー L の力を見せてやるぜ。あ、ごめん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 、なんかなんかあんまりいつものブレイクと同じような感じになってるな、これ。え、ここいけるでしょ。よし、 OK だけど、あんまりまた見せれてなかったな。さあ、ここも意外と難しい。でも、このビットンを壊すんだけど、まあ、ここジンジャー祭りじゃねえか、ジンジャー村だから、あの、常にビットン蘇生されんのよ。だから攻めに行くときはこのビットン壊した次のターンに攻めに行くと。ほら、復活すんのよ、これ。ちょっと集中するわ。あの、黙って多分早送りにする。ここは申し訳ねえ。ビューン、プシュプシュクシャンクシャン、ビューン、ピュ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 ン、
プシュプシュカシャンプシュカシャンプシュプシュピピプシュピュクシャクシャンプシュクシャンプシュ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 行くか。はい、オッケー。そんじゃボス戦やっていこうぜ。いや、こっからよ、こっからがマジで楽しみ、楽しみっていうか、まあ結構やったからこれ普通にいける。ボス戦来たらもう結構な確率でいける。じゃあまずは雑魚処理をやっていくぜ。先にビットン壊したら、まあ、神社が蘇生するからここは気をつけて。オッケー。だからまあすぐに開幕 SS 打ってビットン壊すっていうのはやめて、気をつけて、やってしまいがちだから。ここからはさっき言っためちゃくちゃ削る方法をやるから、もう適当に雑魚処理やっていってダメージを踏まないように。はい、こんな感じ。はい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 、ってやって倒す。一番誰か端にいた場合はビットン壊しても OK。 まあでもそれしなくていいぐらいいけるんだよな。神社博士をここで弱らせる。はい、OK。 ドーン。はい、完璧で、次でいけるか。次 3P で上神社倒して、チビ神社倒して、下当たれば友情コンボで2本分でいけるでしょう。はい、オッケー、完璧で、こっからはビーラの体力をなるべく削る。だけど弱点パネル踏んだら突破する可能性あるよな、弱点キラー L 強すぎて。まあ、こんな感じで OK。 いや、待って、2P 剣持ってんな。というのが、SS を打つとめちゃくちゃダメージが入るのよ。で、2P で打ってしまうと、ラスゲがなくなってしまう可能性あるから、まあ、今回攻略で最後までやりたいから、1P 打つわ。SS を弱点パネル踏んで、弱点にぶち込む。これで見といて、衝撃がやばいから。行ってこい!はい、OK!まあ、ちなみに弱点パネルまで触れなくても、まあ、ある程度出る。いやー、これすごいだろう。 HP 消費のとこじゃなくて衝撃で。あ、ごめん、もうちょっと削ればよかった。これ申し訳ねえ。このボス2が楽になると。で、まあ、ある程度ビットン殴ってくれるでしょう。よし、早すぎるな、早いな。 あと一発ぐらいか。やっぱ反射だと倒せねえな、なかなか。だけど全然 OK。 本当にやばいでしょこれ。減速して右2体倒して友情コンボで左倒すと、はい、完璧。バジリスクの処理が、おい、バジリスクの処理こんな楽でいいんか。本当に全然なんかもう存在感ねえぞあいつら。で、あとはこんな感じで適当に打っていって、1P で壊すか、ビットン。よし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 、 OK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 。 さあ、気まずいタイム。おいおい、みんなビュッて、もう OK。 なんて言うんだろう、共通の友達帰ってしまった時の雰囲気これ。現在も共通の友達帰って気まずい状態が続いております。2P がいいとこいるから、 2P か 1P でスタートしたい。でもちょっと削っとかないと、なんか怖いよなここ。 OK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 。 いや、どうしようかな。別に 1P もなんかいいとこいるんだよな。剣はいらねえって、怖いから。一応縦勘で横に移動しながら行くけど、これでハマって突破しても OK。 うん、ダメなら 2P で最高の場所からスタート。あ、 OKOK、 全然、おお、全然いいよ、全然いい。よし、で次完璧に 1P で削って突破できるな、これは。いや、横で降りてこう、そっちの方がいいわ。はい、 OK。あ、横で降りたらずらす可能性あったのか、危ねえな。さあ、最高の場所、これで
神社たちの処理は完璧にできる。いや、あ、待って、違うか、左からか。減速して、で、倒す。完璧、完璧。で、弱点が出てくるから、ここも SS をリラの股間にぶち当てると。で、縦勘で左行って、下を、真ん中の下を青に変えれるな。で、ビラも削れる。待って。これ、ブリトラ処理しなくても、もう直で弱点もういけるこれ。いける。でもはまれる。無理か。はまれるんだからちょっと際どいな。下に当たる可能性もあるし。やめとこう。普通に氷行こう。下から行った方がいいな。いや、さすが弱点キラー L。でよ、次。もうお分かりの通り、ビットン壊していくわ。おいおい、ビーラの股間に剣が刺さってる。このパワーどうどうどうこいつこの野郎、ブリトラをブリブリブリって倒さなきゃダメだな、これ。下に行かなくていいよ、これは。弱点キラー L で、いける。いつもビビアン使うと、ビビアン出てきてちょっとビビる。ビビアン使った時、なんとなくスピード上がってる気がするけど、実際上がってない。で、ここ。はい、終了と。はい、終了。行ってこい！はい、終わり！ちょっと！このパワー！いや、マジでやばくないこれ。HP 消費のとこじゃなくて、初撃でこんなダメージが入ると。いうことで、まあ、1体入れてボス2の削りがめんどくさい人は、全然いいんじゃない？うん。ボス1で撃って、ボス2を楽にする。まあ、ユージ強いけど、まあ、やっぱリスク結構あるし、まあ、この子も あるんかな。まあまあ、お試しあれ。いいからそこに並べ。俺が焼きをしてやるからよ！焼き印がかわいい。契約完了。勝手に契約すんじゃねえよ。今宵もご来場サンキューな。よかったら評価頼むぜ。まだ次の夜会で待ってるぜ。焼き印って仕方ねえ。